起きてらっしゃいます。大丈夫ですか？乱したら意外といけるもんですよね。そういうことないかな。じゃあ我々が話してる間は寝ていただく。少年の旅路ということで、はい、まあ、ちょっと今回はちょっと毛色の変わったね。そうですね、ヘリコプター、ロープウェイからの救出、はい、ですけど、僕でもこの作品でこの回はあの、はい、軽妙な鈴木のなんかすごくあの明るさがなんかすごくいいんですよね。好きなんですよね。ああ、軽薄なやつって感じでしょ。いや、というか、まあ、なんかすごく、すごくでも、ああいう時間にそうだなって気がするんです、すごく。しゃれーとか、ね。そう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 。なんかこの少年がね、いかにもの少年でした、ね。あ、そうですね、はい、あの。いろいろ見てて痛いよね。はい、そうですね。はい、まあね、この作品は、まあ、このエピソードっていうのは、ちょっとスペクタクルな、ね、はい、エピソード欲しいよねっていうところもあって、うん、まあ、少し経路が違うんですけど、そうですね、はい、あんまりなかなかね、そのちょっとなさそうな話ですね、ロープウェイ、ちょっとつけるの大きな話ですね、はい、そうですね、皆さんの中で、UH60 が、ロープウェイのゴンドラ釣れるとは思わなかったって人いらっしゃいましたか？あね、あ、相当重いですもんね、あのゴンドラってね。あ、でもあの一応ですね、そこは突っ込まれるだろうなと思って、うん、一応のゴンドラの標準的な重量と、UH60 の、 そのいわゆるカゴスリングの堅調、可能重量、制限重量を調べまして、うん、一応あの釣れるというところを確認しました。はい、あれそれこそでもあのほらあの釣り上げてね、はい、あのワイヤーがプチッとなった時に、はい、ガーッて上がってくるじゃないですか、ね、はいはいはい、あれを見た時になんか整備の方が悲鳴を上げたっていう、あのトルクのネットルッケがあのレッドゾーンにダーンと入る時に何度見て「あ、やめてやめて」って言って、本物の整備の方が、ね、そうそうそう、大変だからやめてやっぱね、あのレッドゾーンとか入れちゃうと、やっぱりエンジンやっぱりかなりせあの綿密に検査をしなければ。なるほど、ね、はい、F10、戦闘機なんかもね、G 制限っていうのがあって、まあ、G 制限がオーバー G って言うんですけど、これ以上かけちゃダメよっていうのをちょっと熱くなってかけちゃったりすると結局大変なんですってね。そうですね、なんかアイソトープとかかけたりしないといけないんですよ、はいはい、ね、あれですか、戦闘機なんかの G メーターっていうか、その G の記録計もついてるわけですか？あの G メーターがこうずっと上がったら、その最大のところで一応なんかこう記録が残るようになってるよね。はい、そうですね、それで、オーバージュするとパイロットが整備招待とか言って菓子折り持ってってごめんなさいってやるっていうことが聞きますね。 G というと、はい、203飛行隊の、はい、あれだっけな、陣内さんか、あ、はいはいはい、共同隊のにいらしたね、はいはい、オーバージュ男ですね、オーバージュ男、はい、あのやっぱりね、レッドアウトしてブラックアウトか、ブラックアウトして G6 にかね、うん、髪の毛がでたかーっと落ちていって、はい、で意識を取り戻して、すぐ手元に目の前に、ね、海面が見えたんで思いっきり引いたと、だからここでまた G6 になってまた落ちていってこれ2回か3回2周したって言いますね、はい、それで生きて帰ってきた、はい、であのその時に実は私たちエアベース千歳っていう作品を取りに行っていて、広報から、はい、F15 の修復交換取りますか、まあ、取ります実はその機体で F15 の修復が G でこうすぐにすぐ上がって、あ、変えなきゃいけないってメーカーが来て取り替えた、うん、まあ、それぐらい、まあ、それじゃ G の話じゃなかったんですけど、まあそれぐらいやっぱり北の飛行機ってやっぱりその制限値を超えるとあといろいろ大変だっていう、うん、まあ、ことがあるんですね。そうですね、はい、やっぱりそのね、一応その設計内での運用を想定しての飛行時間であったり、はい、そういったものをね、あの考えているようですね、はいで、まあ、今回その、ロープウェイということで、はい、ロープあの今、まあ、まあいろんなところで言ってますけど、ゲロしますけど、ちょっと嘘があります、うん、はい、ね、これは、まあ、あえてついた嘘ではありますけど、ロープウェイでここ悪作機って出てきますよね、はいはい、あの形状のロープウェイで、はい、悪作機ってロープがあるのこういうふうにこう使うんですね、はいはいはい、悪作機って確かにあるんですけども、多いのはあのスキー場のゴンドラとかいっぱいこう連なっていくやつありますよね、はい、あれこう乗ったらこうあの走り始めてキュッて掴んで上がっていくっていうやつなので、はい、実は高層式のロープウェイで基本的に悪作機ってないんですよね。あれあの上の方でくるくる回ってるあの、ですかね、ガイドロープにその滑車でこう走ってるんですけれども、ただ
これね、突っ込まれたことがあります。あの放送の時に、はい、放送後に。あの放送式で悪作劇なんかないよって言われたんですけど、ただですね、完全嘘ではない。四国にあるあるロープウェイは、フニテル式って言って2つの手でこう、放送式のやつがあって、これで悪作劇ついてるんですよ。だから完全嘘でもないんですけど、ただ何かしら事故を起こさなきゃいけないので、まあ、その一番そのやばい事故っていうところで悪作劇、完全悪作っていうことを、まあ、作るためにちょっと嘘つきましたけど、ただ、そこのところはかなりですね、綿密にやりまして、ゴンドラからの脱出装置とか脱出の手順とか、あるいはその事故が起きた時の、その救助体制がどう確立させるか、これはですね、実はちゃんと取材しました。なるほど。はい、あれですよね、事務所にもなんか消防の人とか来たりしてね、はいはい、感じ悪かったんですけどね。そうですね。君は何番だみたいな。そう。まあ本当そんなことはないと思いますけど、で、ただ私たちも全然、やっぱり、作動のことは全然知らないので、はい、これ日本作動協会というのがありましてですね、はい、それを知るまでは各地 のロープウェイ事業者に電話かけまくりました。ああ、まあ、名前出さないですけど、まあ、メジャーところでかけたわけですけど、はい、最初はアニメの題材に使いたいんで取材させてほしいんですけど、はい、いいですよみたいな話になるんですけど、実は事故が起きる話なんですよ。みんなお断りなんですね。そうですよね。安全面はやっぱり気を使って皆さんやってらっしゃるし、ね、しかもほら割とロープウェイってこう乗客として乗った時に不安度の中に、はい、あ浮いてるしね、なんかこうそれこそ吊り下がっていて、ロープ一本に吊り下がってるような感じですけど、そうしてみるとやっぱりあれですよね、なんかアニメでもこう事故が取り上げられるというのはやっぱりイメージ的に嫌だな、まあ、やっぱ危ない乗り物だと思われたくないっていうのがやっぱりみたい で、ちゃんとその、ね、脱出訓練とか救助訓練って彼らもやるんですけど、はい、やっぱり、ね、人目がやっぱり少なくなる夕方ぐらいとかにやっぱり見計らってやるぐらいやっぱ気を使ってるらしいんですね。で、まあ、そりゃそうだよなっていうところがあって、でもこっちもちょっと、ね、調べないわけにいかないんで、作動協会ってところに電話して、はい、助けてくださいって電話をしたんですね。そしたらそこの広報をやってた方がたまたまその、まあ、クレジットあったと思うんですけど、ハンターマウンテンロープウェイ、はい、那須塩原のあそこのなんか安全関係の部署の人だったんですよ。でこちらとしてはその事故が起きていきなり危なくなるようなことはしませんと、きちんと会社として事業者としてやるべき対応があるんだよっていう手順をちゃんと見せますので、はい、そこをお願いしますって言ったら、じゃあうちで引き受けましょうって言われて、実はちゃんと取材に行きました。あ、はい、なるほど。釣りなどああいう滑車でね、あれでしたっけ、鶴瓶式の、はいはい、自重で降りていって、うん、そしてこっち側がこうやがってっていう、ああいう使い方なんかも含めて、うん、はい、一応取材はさせていただいた感じですね、はい。ああいう場ででもあれですね、本当に実際救難っていうかこう救難隊の人間とかもね、もし乗り合わせてたりしたら、お客さんとしてはちょっと安心感あるでしょうね、きっと。でも何にもできないですけどね、中に。まあ、でも、ああやってちょっと冷静な人が一人いるって。まあそうですよね。ちょっとチンピラのお兄ちゃんみたいにね、騒いでるだけでちょっと困りますからね。